皆さんこんにちは、ズマスナオトです。今回はヒドラの祠プラスとチューをやってリオクエストを周回していきます。装備は心構成に関しては左側に乗ってる感じです。でヒドラに対してイオ、メラ、ギラが入りやすいみたいなんでメラでやっていきます。で最初は妖精の炎月輪の開封のボレロですね。それから必中化にして、でその後に、ラーミアの鞭の不死鳥のホムラですね。敵全体にヨーカーメラの 440% 大義ダメージを与え、次に行動する味方1人に限界突破を付与し、スキルダメージと会心率か暴走率をかなり上げる。でいきなりスキル2つもオンにしてます。でまあこの不死鳥のホムラをやって、その後に魔剣士ですね。魔剣士が銀河の剣の覇王山ですね。これで攻撃していくような感じですね。で銀河の剣はいきなりスキル2つともオンにしてます。まあ今回メラが入りやすいんでかなりね銀河の剣が使いやすいと思います。で不死鳥のホムラをやった後に魔剣士は銀河の極みを使いますね。でこれ行動順がちょっと崩れちゃったんですよね。本当は魔剣士の前にこのラーミアの鞭のキャラが動くような感じが一番ベストだったんですけど、若干ね素早さが素早さ調整はしてるんですけど、若干早く動いてしまうとこういう風になっちゃいますね。ただまあ魔剣士2人入れてるんで、片方の魔剣士が早く動いても次の魔剣士にはプッシュのホムラが乗るので、まあ、どっちでもいいかなって感じですね。これいいダメージ、強いね銀河。普通に10万超えするし強いよね。でメダルが落ちていきます。でここら D ランクで、ソードイド D ランクで、これは2戦目ですね。で2戦目はプラスがもうないので中ですね。ヒドラの中をやっていきます。中になるとね1体しかいないんで余計攻略が楽ですね。でここで捨て身を入れていきますね。で最初のプラスでもそうなんですけど、捨て身ね、捨て身を開幕入れることが必要ですね。セラフィーのニキューロットと、水晶がないので、その分自分で捨て身を入れていく必要がありますね。でここで不死鳥のホムラからの、ここで研磨ごいつも乗って、こっから因果の極み、もうここまで来れば楽勝ですね。はい、20万超えのダメージです。強すぎますね。いやー今回も銀河がかなり輝きますね。だから銀河持ってる方は積極的に使って祠を周回していくのはいいと思います。で B ランクで、こちらは利用クエストですね。こちらを最後は周回していきたいと思います。でまあ今のこの動画の終わった後のメダル状況っていう、メダルの状況がこんな感じです。左側に乗ってると思うんですけど、全然できてません全然周回できてません。まあ宝の地図でねレベリングしながらアリアハンの、まあ、リオーククエストも周回してる感じなんで、あんまできてないですね。まあ先にね夜モンスターをヘルゴースですね、これを金にしちゃった方が一番楽ですね。
そうすればもうあとは昼間でもメダル集めができるような感じなんで、うん、かなり楽ですね、その方が。あとはまあ自分はとりあえず新しい、まあクエストが来たらまずレベル上限解放も来るので、まず第一章に戻って、第一章の1話に戻って、あのカジノのハグメタ匂い袋ですね、あれとか、まあメタホイ匂い袋でもいいと思うんですけど、そちらを使ってレベルをマックスにします。その後に利用クエストを進めるような感じにしてます。まあそれが一番ね、効率がいいと思います。その最新のクエストにしてメタ、ハグメタ匂い袋とかを使ってしまうと、最新の敵プラスハグメタなんで、そうすると狩り効率がかなり悪くなって、一戦あたりの討伐時間っていうのはかなり長くなってしまうので、それならまあメダルは持ってるけど、コンプしてるけど、一生の一番に戻って、そこでハグメタで匂い袋でレベルをマックスにして、新しいクエストにクエストを設定して周回してった、周回とあのメダル集めしてった方が一番、うん、いいのかなって思います。やっぱ最低ね、もう2パンで、倒すっていうのが一番理想だと思うんで、1パンはちょっと厳しいと思うので、2パンで呪文必中っていうのは一番いいと思うんですよね。まあ左側に乗ってると思うんですけど、まあ勇者の装備は一応ゴールデンクレーマーにして、で盾を装備させて、メタキンの盾を装備させて、で防具は全部バーバラ装備にして、であとは真珠も、真珠じゃない、アクセもデイン呪文にして、でギガデインをね打つような感じにしてます。なんでまあギガデインからのバギクロスとかイオナズンって感じですね。この賢者がイオナズンとかバギクロスを使うので、で大体2番ですね。で呪文だとね必中なんで、かなりね効率がいいんですよね。まあね、ワンパンが一番いいんですけどね。でもワンパンはもう厳しい。あとスライムベスですね。スライムベスが今回結構厄介ですね。素早さが早いので、前のショーで言ったら、前のクエストで言ったらキメラみたいな感じかな、キメラも素早さが早かったんで、このスライムベスがねちょっとね、厄介です。カリウドの真珠、デインの S が5つ揃えば素早さには問題なく周回できると思うんですけど、まあなかなかそこはね、難しいと思うので、とりあえずねこのままやっていきたいと思います。で今回もご視聴いただきありがとうございます。自分の動画の高評価、 YouTube チャンネル登録のもお願いします。